何頼みます？頼む。はい。こっちお願い。私ももらっていい？いただきます。キリュウさんって指輪してますか？ああ。そうですか。いや、はい、実はそうなんです。ある日突然別の子と付き合いたいから別れてほしいって。いや、えどうどうだ。ああ、なるほど。確かにそういうところは正々堂々としてたかも。相手に振られる可能性もあったのにね。なんか別れてから相手のいいところを見つけるというのも変な気がしますね。ん？そうだったんですけど、この前突然め、それが彼女と結婚することにしたから日本を出て海外で暮らしますって。何？いえいえ、日本人ですよ。私も知ってる子でしたし。なんでって日本じゃ女同士は結婚、あれ言ってませんでしたっけ。もちろん女の子ですよ。ん？え、そんなの考えても。いやいやいや、さすがに彼女もそこまで。どうだ。言ったかも。おお、それもあるけど、せっかくだから海外旅行行ってみたいなって。本当？はあ、なんか疲れちゃいました。なんだ？それが私、おお、それでカラオケが趣味だっていう人と。なるほど。私それが全然理解できないんですよね。まあ一人ならその人の勝手ですけど、この前お客さんと行ったカラオケでもすっごい嫌なことがあったんですよ。なんか私の知らない歌謡曲ばっかり入れてずーっと一人で歌ってる人がいて、合いの手も入れられないからじっと聞くだけで全然盛り上がれなかったの。あんなに辛いカラオケは初めて。そうだな。私流行りの曲ってよく知らないんですよね。アイドルの曲ならちょっとはって感じ。何？うん、だってプライベートで行くときは同じ趣味の人と行ってますから。なるほど。私はやっぱりアニソン系ですね。ん？
頼む。はい。私、最近アイドルの追っかけをしてるんです。ファンクラブにも入っちゃったりして、結構本格的にハマってるんですよ。おお。違う違う、女の子のアイドル。とっても可愛くて、見ていてすっごく癒されるの。大人だって好きですよ。年下の子が頑張って。それでこの前、握手会に行ってきたんですけど、もうね、顔は超ちっちゃいし、手も超すべすべだし、本当に可愛かった。ちょっと、そんな夢のないこと言わないでくださいよ。アイドルにとって、ファンは宝物なんですから。仮に嫌な思いをしてても、私みたいな女の子。そうだな。ですよね。今度から何事毎回行こうって思ってるんです。私のこと覚えてくれるといいな。いや、ありがとうございます。キリュウさん、